サムネイルにもありましたように、今回の動画内容は楽しいものではないです。今までこのチャンネルをご視聴していただいて、ご視聴いただいていた方にとっては、むしろ不快な内容になると思います。なので、ここで動画視聴をやめていただいても構わないですし、チャンネル登録をしていただいた方につきましては、このまま登録解除していただいても仕方ないと思うほどの内容となっていますので、この先の内容をご視聴していただけるのならば、それほどの内容であることを先に申し上げさせていただきます。またこれまでにですね、何度か今回の内容をお伝えする動画を自分の言葉で話して撮影しようと試みたんですけども、どうしても感情が出てしまいまして、話しているうちに、支離滅裂な内容となってしまったり、最後まで撮影することができなかったりという状況だったので、今回はあらかじめ話す内容を文章で書き出しまして、できるだけ分かりやすくお伝えしたいと考えていますので、内容にそぐわない無感情の話し方だったり、拙い言い回しなどがあるかとは思いますけども、この点は先にお詫びさせていただきます。それでは今回の、動画の内容なんですけども、ご報告と謝罪となります。今月9月4日、うちの子であるマシュマロくんが亡くなりました。これ以上聞きたくないという方は、ここでチャンネルの視聴をやめていただいても本当に構いませんので、当チャンネルの過去動画でも他のチャンネルでも構いませんので、どうか他の楽しい動画をご視聴いただければと思います。報告を続けさせていただきます。マシュマロくんが亡くなったとお伝えしましたが、亡くなったのはマシュマロくんと一緒に生活をしていた、エリザベス、アワビ、ホタル、ポプラ、ゲソ、ホヤ、ダイオウ、カルパッチョ、ホタテの10匹になります。この日、うちの子たちが一度に亡くなりました。初めてこのチャンネルをご視聴していただいている方も中にはおられるかもしれませんので説明します。今名前を挙げた子たちは、うちで一緒に生活していた猫たちです。そしてうちの子たちが亡くなった原因は火災です。普段私たちが生活していたのは妻の実家だったんですけども、その家が火災で全焼してしまいました。そのためうちの子たちの多くを亡くしてしまいました。私の趣味動画ということで始めた、このチャンネルでしたが、ここ2年くらいは動画の多くをマシュマロくんメインで公開することが多かったので、マシュマロくんを応援していただいて、動画を見てくれていた方や、チャンネル登録をしていただいた方が多くいらっしゃいました。なので、今まで応援していた方を裏切ることになってしまいました。本当に申し訳ありません。火災の原因なんですけども、消防と警察の検証の結果、原因は特定できず原因不明ということで落ち着きました。延焼の仕方から火元とみられる場所は特定できたんですけども、そこにはテーブルと扇風機くらいしかなくて、この季節なのでね、暖房の類は使用していなかったですし、私は家でタバコを吸うこともありませんでした。
消防の方は不確定なことは言えなかったと思うので、はっきりとしたことは口にしませんでしたが、その扇風機のあたりが特に炎症が激しいと言っていきました。その時扇風機のスイッチは切れていたはずなんですけども、コンセントにはつながっていたので、可能性としては何らかの不具合があったのかもしれないと私は思っています。うちの子たちがたくさん亡くなっていますので、幸いという言葉は使いたくないのですが、不幸中のなんとやらで、近隣への被害も出さずに済みまして、朝から家を空けていましたので、私たち住んでいる人間の被害もありませんでした。妻の実家でしたので、もともと妻の父親の面倒を見ながら、父と妻と私の、人は3人住んでいたんですけども、8月の初めに、妻の父が亡くなりまして、その時住んでいた人間は私と妻の2人だけでした。うちの子の多くが亡くなってしまいましたが、なんとか逃げ延びてくれた子たちを連れて、今は私の実家へ戻ってきております。今までアップした動画はそのまま私の思い出でもありますし、亡くなった子たちが生きていた証でもありますので、しばらく私たちは過去の動画は見られないと思いますけども、チャンネル自体を消滅させることは考えていませんでした。それでも今回のことがあって、このまま動画の更新はやめてしまおうかとも考えていましたが、どんな結末であっても、今まで応援していた方への報告は義務であろうと思い、今回のご報告となりました。余談になるんですけども、今回のこの動画は収益化はいたしません。うちの子たちの死で収益を得ることに抵抗があるためと、正直なことを言えば、それで批判されたくないというのが、批判されたくないという、保身というところが、正直なところです。そして今後のこのチャンネルなんですけども、この動画をもって動画の更新を終わりにするということでもありません。少し前まではこの報告をもって終わらせてもいいと考えていたんですけども、現実的な問題から、継続することにしました。実家が割と近くにありまして、その日の夜から住む場所に困るというようなことはなかったのですが、今回のことで焼けた家屋の撤去や更地に戻す作業で結構な額の費用がかかってしまうためと、家屋と一緒にほとんどの家財を失ってしまったので、今後かなりの出費が予想されるという事情があります。もともとそんなに視聴回数のあるチャンネルではなかったのですが、それでもいくらかの収益は出ていたので、本業と並行してこのチャンネル運営も、このチャンネル運営も継続していく予定です。そして次回からの動画はまた以前のように収益化をして投稿させていただきます。でもそうは言ってもこういう状況なので、以前に増して動画の投稿状況は不定期になると思いますし、しばらくは楽しい内容の動画は投稿できないかもしれないんですけども、チャンネル自体は継続させてください。
そしてこれは私の気持ちの問題なんですけども、あの日以来猫関係の動画のコメントを見に行くことができなくなっています。火災が発生した日の夕方にも動画を公開しているのですけども、その動画は前もってアップロードしていて、公開の時刻設定をしていたもので、その動画が公開された時刻にはほぼ火災が消し止められようとしている頃でした。なので本当に申し訳ないんですけども、その動画にいただいたコメントもまだ目を通すことができていません。今回のこの動画でお叱りのコメントや、もしかしたら励ましのコメントもいただくことがあるかもしれませんが、しばらくはコメントの返信ができないかもしれません。なので、そのことについては先にお詫びいたします。今まで応援してくれた方、悲しい報告を聞かせてしまいました。本当に申し訳ありませんでした。こんな内容の動画を最後までご視聴していただいた方々、ありがとうございました。今回の動画はこれで失礼させていただきます。ありがとうございました。